皆さんこんにちは、2代目を山小宮です。今回は、今流行りの、ボロ戸建て投資本当に大丈夫、戸建て賃貸の、不動産投資メリットデメリットというテーマでお話ししたいと思います。ということで今回は、戸建ての、賃貸ですねについてお話ししたいと思います。はじめにですね、最近価格が安くてですね、現金で購入できるというところでですね、ボロ戸建て投資なんていうのはすごい流行ってるんですけれども、結構やってる方いらっしゃいます。ただ、まず戸建てに投資する前にですね、これまあボロかボロじゃないか関係なくですね、一つ、問いを投げたいと思うんですけれども、そもそも戸建て投資の特徴を理解してますかというところですね。はい。で、一般的に不動産投資というとアパートマンションというところが一般的でですね、まあ、それが大半を占めてます。で、実際にですね、まあ、賃貸経営としてやるべきことはアパートマンションと変わらないんですけれども、ただ戸建てならではのメリットデメリット、特徴がありますので、まあ、そこはですね、実際に戸建てに投資を考えている方はですね、必ず押さえていただきたいなと思います。まあ、実際に戸建て、特に初心者の方とか初めて物件買う方は、まあ、始めやすいというところもあって、よく戸建てから始める方多いんですけれども、まあ、今回のですね、動画でポイントを押さえていただければより良い賃貸経営につながるかなと思います。ということでですね、まず戸建ての不動産投資のメリットというところからお話しします。はい。まず一つ目が、まあ少ない自己資金で購入できる場合があるということで、特にですね、ボロ戸建てとかだとですね、築古ですね、まあ、1000万以下、まあ、数百万で買えるということで、まあ、ある程度、自己資金を貯めればですね、実際に金融機関から融資を引かなくても現金で買えるというところがあります。なので、まあ、少ない自己資金で購入できる場合があるというところは、特に築古ボロ戸建てというところでいうと、よく、傾向とある特徴かなと思います。で、2つ目はですね、冒頭に少しお伝えしましたけれども、需要に対して供給が少なく、というところと、長期入居が見込めるというところになります。やはりですね、戸建てというとどうしてもこう、マイホームを購入するというところがやはりですね、世の中的には一般的で、戸建てで賃貸って、まあ、皆さんのイメージでもなんとなく、ご存じかと思うんですが、戸建て賃貸って実際少ないんですよね。で、その皆さんのイメージ通り実際少ないんですよね。やっぱりこう賃貸っていうとアパートマンションというところが多いですね。なので、戸建てに賃貸で住みたいよっていう人が実は一定数はいるんですけれども、まあ、それに対して供給が少ないというところで、まあ、そういう部分にニーズはありますと。あとはですね、やはり戸建てでさらにファミリーということで、なかなかこう引っ越しのハードルが高いのでですね、一旦こう入居するとですね、結構長く住んでいただける可能性が高いというところも一つメリットになります。そして 3つ目がですね、利回りが高い物件を購入できる可能性があるということで、これはこの一番の少ない自己資金で購入できるという部分と関係しますけれども、当然安い物件、少ない自己資金で安い物件が買えればですね、当然物件価格が安くて安いので、まあ、その分利回り高い物件になる可能性があるということですね。結構その築古ボロ戸建ての投資をやられている方っていうのは、少ない自己資金で購入してですね、非常に高い利回りで物件を回してですね、まあ、収益を得ているって方が多いんですね。なので、まあ、利回りが高い物件を購入できる可能性があると書いてますけれども、当然建物が新しかったりとかですね、まあ、立地がすごいいいところだったりっていうと、当然、物件の価格は高くなっていきますので、まあ、必ずしもそうではないんですが、まあ、その可能性は比較的、戸建て賃貸の市場では、あるのかなというふうに思います。はい。そして4番目ですね、自主管理しやすいということで、まあ、通常アパートマンションのですね、管理ですと管理会社に任せるというところが、まあ、一般的には多いんですけれども、アパートマンションに比べて戸建ては自主管理がしやすいです。というのはですね、結構戸建てだとですね、まあ、庭とかあったりとか、家の周りとか草が生えてるところとか、玄関周りとかあるんですけど、結構ですね、入居者の方が自分でこう掃除をしたりとかですね、整理整頓したりとかしてくれたりするというところと、マンションって共同住宅なので、いろんなこう建物、全体の管理ですとか、隣の方の入居者との、まあ、トラブルだったりとか、まあ、そういうところ関係するんですけれども、戸建てはもう戸建てで一つなので、
まあ、比較的ですね、自主管理しやすいというメリットもあります。まあ、自主管理するか管理会社に任せるかというのは皆さんの考え方次第にはなりますけれども、まあ、アパートマンションに比べたらしやすいですというメリットがありますので、これも一つのメリットかと思います。はい、で5番目、まあ、これはですね、最終的に土地が残るということで、まあ、例えばですね、アパートとかマンションの、まあ、区分所有だと土地って残らないと思うんですよね。その建物全体に対してその区分で持っている部分のその土地の持ち分みたいなところはあるんですけれども、まあ、土地そのもの全体としては残らないですよね。であとは、1棟のマンション1棟のアパートであれば当然戸建てと同じで土地残るんですけれども、なかなか1棟のアパートマンションをドーンと購入できる方ってそんなに多くないんですね。ただ戸建てであれば比較的割安なものも出てますので、まあ、そういう意味でですね、最終的に土地が残るということで、まあ、仮に上物で建物が古くなってですね、まあ、建て替えますとか取り壊しますってなったとしても、土地が残っていればですね、そこからまあ新たにですね、建物を建てたりとか、更地でですね、売却したりとか、例えば駐車場にしたりとかですね、まあ、いろんな活用ができるというところで、まあ、土地が残るというのは非常にメリットにもなるかなというふうに思います。はい、で逆にですね、デメリットは何かなというところなんですけれども、はい、まず1つ目が、まあ、リフォーム費用が高額になる場合があるというところで、まあ、これは、少しですね、ボロコアで築古の中心の話にはなりますけれども、やはりこう建物が古ければ古いほど、まあ、リフォーム費用が高額になる場合がありますというのです。あとはですね、戸建てって、まあ、通常2階建てとかですね、今3階建てとかもありますけれども、当然フロア数が多いというところもありますので、マンションアパートに比べたらやはりこうリフォーム代が高額になる場合があるというところでですね、実際にそこはですね、皆さん大家さんにとってはリフォーム代というところはもう避けられないコストになってきますので、賃貸経営ですね、キャッシュフローを左右する大きな要素になるかなと思います。はい、2番目ですね、こちらのですね、今度火災保険が高額になる場合があるということで、実際戸建てというのは、作りが木造というところになると思うんですけれども、まあ、アパートとかマンションだったらですね、鉄筋コンクリートとかですね、RC とかという作りで、まあ、木造よりも丈夫な材質を使っていて、まあ、耐用年数も長いというところで、まあ、保険料は比較的、その分ですね、安くなるというところがあるんですけども、木造だとですね、やはりこう耐火構造といってですね、耐火的にはですね、少し落ちますので、まあ、保険料が高くなる場合があります。特にですね、まあ、ボロ戸建てと言われる、もう本当築何十年も経っているような物件でいうと、最近の火災保険は、まあ、築年数が古ければ古いほど火災保険料がこう高くなっていく傾向になっているんですね。なので、火災保険実際入るってなった時にすごい高い保険料払わなきゃいけないって場合があるんです。で、まあ、一般的にですね、ボロ戸建て投資をしている方、築古投資している方で火災保険料高いから入らないって方もいらっしゃるんですけれども、まあ、これはまあ入らないで結果的に災害起きなければいいんですけれども、まあ、昨今の日本見てるとですね、台風とかですね、いろんな災害多いですよね。なので火災保険入ってなくて、もし台風来たら何か壊れちゃったら結構大変ですよね。保険で何も降りないということになってしまいますので、まあ、個人的にはですね、火災保険入らないっていうのは、まあ、その手元の資金繰りにもよりますけれども、ちょっとお勧めできないかなと思いますので、まあ、こちらもデメリットとして押さえていただきたいなと思います。はい、ということで3番目がですね、空室発生時のインパクトが大きいということで、まあ、これは何を言ってるかというと、まあ、戸建てて1個なので、もう退去しちゃったらもうゼロですよね。入ってれば 100% 入ってると、要は0、100ってことですね。例えば1棟のアパートとか持っていて、まあ、10部屋あります。10部屋あって、例えば2部屋退去しましたって言ったら、実際8部屋は入ってますので、その2部屋出てもですね、まあ、稼働率 80% にはなってしまうんですけれども、まあ、ゼロにはならないということで、まあ、リスク分散ができてるわけですね、空室リスクですけど、戸建ての場合は本当に0か100なので、もう出てしまった時のインパクトは非常に大きいというところで、入ってれば 100% だけど出てはもう家賃収入がゼロというところで、まあ、そういう部分のインパクトも、ございますというところです。はい、そしてですね、4番目がですね、分譲戸建てマイホームが競合になるというところですね。はい、実際戸建てって、まあ、一般的にはこうマイホームで、賃貸じゃなくて購入する方が多いんですけれども、実際にそのマイホームが競合になる場合があるというところですね。で、戸建て賃貸は、高く家賃が取れるという特徴もあるんですけれども、
まあ、実際にその毎月戸建てに高い家賃払うよりも住宅ローン組んで買った方が安いって場合もありますし、まあ、そこはですね競合になる場合があるということで押さえていただきたいなと思います。で実際にこの戸建ての賃貸がターゲットになる人っていうのはもう、生涯賃貸で住むよっていうその賃貸派の人だったりとか、実際転勤族と言われる方で、もういろんなところを転々とするのでもうずっと賃貸で住んでる人というところとかですね、実際にあとはなかなかちょっとマイホームを買うのが金銭的に厳しいなというところの方が対象になってくるのかなと思います。はい、5番目ですね、再建築不可の土地だと建て替えができないというところで、再建築不可の土地だとですね、実際に建物を建て替えができないので一回買ってしまうとその建物をしかも活用が上に活用ができないという形になってしまいます。で個人的には再建築不可の物件は、安く買えるんですけれども、ちょっと買うとかなりこれ上級者向けの投資になりますので、初心者の方にはですねお勧めできない投資かなと思います。はい、ということで成功させるポイントをまとめています。まずはですね、これは基本的なことですが適正な家賃を設定しましょうというところです。で2つ目が先ほどのデメリットもありましたが、修繕費をなるべく安く抑えると。戸建てだと結構 DIY できたりとかしますので、そういうところを活用しながら修繕費を安く抑えてですねキャッシュローを安定させましょうというところです。で3つ目が管理会社の選定を早めに行うということで、戸建て賃貸自主管理もしやすいよという話は出てきたんですけれども、実際ですね、管理会社は、アパートとマンションの管理やってる会社はいっぱいあるんですけれども、戸建て賃貸をやってる会社って意外と多くなかったりするんですね。で管理会社によっては戸建て賃貸ちょっと嫌う管理会社も実際中にはありますので、選ぶのはですね早めに動き出して選定するというところをお勧めしたいと思います。はい、で物件購入の段階で出口戦略を立てるということで、特に築古のものに関してはより意識していただきたいところなんですが、戸建ては土地がありますのでいろんな出口戦略があります。もう、1番目はですね貸し続けられるでもう貸し続けてもう持ち続けるというところ、2番目がですねもう初期投資額を回収した時点で、売却するということですね。アパートマンションに比べてどうしても戸建てって売却しづらいという特徴がありますので、こういう方法もあるかなと思います。で3番目が更地にしてまた建物を新築で建て直すということですね。で4番目が更地にして土地として売却すると、こんな4つの方法がありますので、あらかじめですね買った時にこんなことを将来考えたいなとイメージしておくとですね、賃貸経営の戦略がより立てやすいかなと思います。はい、ということでまとめに入ります。戸建ての不動産投資はですね少ない自己資金で利回りが高い物件が購入できるというメリットがありますというのを最初お伝えさせていただきましたが、リフォーム代のコントロール削減とかですね、今出てきた早めの出口戦略の検討が必要とかですね、戸建てならではの注意点もありますので、今回お伝えしたポイントをですね押さえていただいて、より安定したですね賃貸経営につなげていただければなと思います。ご参考になれば幸いです。今回は以上となります。ありがとうございました。